ないね。あとの2。登れないやつもいる。じゃあね。そうだね。見せるのかな。だってパパが持ってるよ。預かってる。誰にせた？さっき。顔が挟まって踏んでけないしも。やっぱりパンダだから。本当だ。もう上手に食べてなかったな。今のさっき。